肉の日特別企画、ニコニコ動画から見る初音ミク。はい、今日3月9日はミクの日ということで、ボーカロイドひいては初音ミクが大好きな私たちがニコニコ動画を運営しているドワンゴさんのスタジオから、ニコニコ動画から見る初音ミクとして今までを振り返っていきたいと思います。ということで、皆さん、他の皆さんがスタジオの方で待っているということなので、行ってみたいと思います。はい、皆さんこんにちは。ここからの進行を担当させていただきます、百川亮南と申します。よろしくお願いします。いや、早速ですね、本日のゲストをご紹介させていただきましょう。まずはボカロ P として気まぐれメルシーなどの楽曲やプロセカ書き下ろし曲、ラッドドッグスなどさまざまな楽曲提供しておられます、ボカロ P 八王子 P。 八王子 P です、よろしくお願いします。お願いします。続きまして、プロセカではモアモアジャンプ桐谷遥のボイス担当されておられます、吉岡真由さん。はい、どうも。あ、大丈夫かな、失礼します。あ、すいませんね。あ、おられじゃあ改めていいですか。はい、モアモアジャンプ桐谷遥役の吉岡真由です。よろしくお願いします。お願いします。はい、本日はこちらのメンバーで初音ミクさんについてたくさん話していこうという運びなんですが、はい、ちょっとお大変じゃないですか、テレビちゃんちょっとね、抱えてらっしゃって、すごい大きいテレビちゃんがいまして、どうしましょう。じゃあちょっと一回預かっておきましょうかね。お願いします。テレビちゃんごめんね、ちょっと映りたいかもしれないけども、はい、じゃあここで見てて、はい、ちなみになんですけども、八王子 P と吉岡さんはもう結構収録だったりとかでお話とか結構するんですか。実は、今日ちゃんとご挨拶するの初めてになるんです、ね、そうなんですね、はい、あの収録の時に、あのいろいろディスカッションする時間が今回あの八王子 P さんとかなかったので、あの今日本当にそうす、ね、あの緊張してます私。あ、そうなんですね。八王子 P さんの。いやそんなこと言ったら僕もですからね。あらあらあら、結構ガチガチ。はじめ緊張するタイプでしたっけ。いや、しますよ、早見えても。え、まあ、でもね、今日はあのミクの日ということで、はい、そのね、初音ミクさんってい う共通点はもう我々しっかりあるわけじゃないですか、うん、はい、そのミクさんをきっかけにね、こうどんどん友情というか絆を深めていってもらって、皆さんも一緒に仲良くやっていきましょう、うん、よろしくお願いいたします。お願いします。はい、まあ、本日は初音ミクについてどんどん話をしていこうという、投稿された楽曲だったり当時の出来事だったりをもう中心トピックで振り返っていくという話になっていくんですけど、これ見てる皆さんもですね、一緒にぜひ振り返りながら、まあ、コメントだったり SNS にですね投稿してもらって、ミクの日を一緒に盛り上げてください。でハッシュタグになるんですが、シャープ丸ごとミクの日、こちらをつけて投稿のほどよろしくお願いいたします。もうきっとね、いろんな方々ミクさん大好きだと思いますので、うん、はい、いろんな話聞けると思いますけど、今日一日ずっとですもんね。おー、うん、それでどうも吉岡さんも今日ミクさんのカラーのね、吹章も、あー、気づいてくれました、ありがとうございます、染まってるなと思いましたよ。ちょっと今日はミクさん意識できました。さすがでございます、はい、8P もミクさんと出会って長いですよね、結構。そうですね、あ、ちょっと真っ黒できちゃったって思いながら聞いてましたけど、はい、そうですね、もう長いですよ、はい、もう長い長いミクさんの歴史ですけども、うん、もうまずはですね、はい、ちょっと結構前の話になっちゃいますけど、うん、ここから振り返りをさせていただきます、はい、最初のトピックは初音ミクさん世に送り出された2007年から、うん、はい、ここですね、8月31日クリプトフューチャーメディアから初音ミクが発売されましたよというお話からスタートしていきます、うんうん、はい、そしてですね、もう次の日9月1日にはもうすでにですね、ボーカロイド初音ミク早速作ってみた、これが初音ミクさんの楽曲として初投稿されておられます。ね、こちらはですね、既存楽曲のカバー動画だったみたいなんですけども、投稿された時間が9月1日、まあ、0時29分なので、うんうん、もうほんと次の日すぐすぐ、相当早い動画ですね、はいはいはい、でまあ、最初の頃はどちらかというとカバー楽曲が多かったんじゃないかなっていうところなんですが、うんうん、少しずつオリジナル曲も増えてきたと。そうですね、いうところですね。これもミクさんが出た時っていうのは 8P はもう情報としてはもう入ってたんですか。あ、そうですね、こういうソフトが出るっていうところは、もちろん知っていて、なんでその当時って、はい、今でこそその曲を動画サイトにアップするっていうのはもう当たり前の流れですけど、
その当時ってそれ自体が結構新しいことだったりしたので、あーそういえば、まあ、楽曲だけ投稿するサイトとか別にあったんですよ、うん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 、なんですけど、そうやってなんか一枚絵とかで曲をアップするっていうのが動画サイトに結構新鮮で、なんか見てましたね。うん、もうね、吉岡さんの常識だと結構その動画サイトのアップっていうのも当たり前のことになったりするんですね、はい、今となってはもう普通の生活の一部として、うん、動画の一つのジャンルとしても出来上がっている段階だったので、もう本当にあそんな時代そうかそれはあるよねっていう感じで聞いてました。本当出た時の話題になったという、はい、そういう意味でですね、これ話題という意味では大手通販サイトのソフトウェアランキング1位になったりするなど、うん、まあ本当当時すごい盛り上がりをしていたというところですね、はい。でここからになると9月20日ですね、もうクロステクにも実装されてはいますけれども、うん、初音ミクミクミクにしてあげるしてやんよ、はい、うん、ミクミクにしてあげるのをね、もうフレーズでおなじみですね、アチャの楽曲が投稿されたと、うん、で当時ニコニコのランキングでも一気に1位、まあ、上位までぐーっと上がってきて、うん、まあ、大変なお祭りになってましたね、うんうん、こちらは25日間でミリオン達成という、すごい、はい、すごいことになっております、うん、なんか当時の、ね、もう感覚でいうとクオリティ的にもこれすごいオフィシャルの曲なんじゃないかっていうぐらい、ね、うん、確かに確かに凄まじい来たなっていうのがありましたけども、うんうんうん、いざ、ね、こう聞いてみるとそのファンの方が作ったという、はい、クリエイターの方が作った作品だったっていうので、うんうんうん、なんかミクさんの可能性を感じたというか、そういった曲にも8ピになってましたよね結構これ。そうですね、まあ、本当に話題になった曲ですし、やっぱ当時の100万再生って、うん、今の100万再生と価値も全然違うと思うんですよ。確かに、まあ、ユーザー数とか、まあ、視聴者数も今に比べたら全然少ない中でのこの速度での100万再生なんで、まあ、いかにこれがすごかったかっていうのが、まあ、当時バズるなんて言葉もなかった時代ですからね、それでこんだけ再生されるって本当にすごいことだなと思いますね。そうですね、伝説が生まれた瞬間でもあると、はいはい、続きまして、はい、10月の9日ですね、まあ、ニコニコ動画にて週刊ミクミクランキングシャープ1 始まります。まあ、こちらユーザーの方のですね、初のランキング形式の動画ということなんですけども、うん、現在も週刊ボーカルキャラクターランキングと、はい、名前を変えて続いている、うん、まあ、馴染み深い方で言うとボカランっていうと伝わる方も結構、はい、当時の、ね、まあ、文化知ってる方々多いんじゃないかなと、うん、でユーザー発信でこういった素敵な企画が、ね、出てくるのはまさに、まあ、ニコニコらしいなというところでございます、うん、はいはいはい、8P 結構これも意識して作ってたとかあったりするんじゃないですか。いや、めっちゃ意識してましたね。あ、そうなんですね、はい、でだから、まあ、ニコニコ動画本体のもちろんランキングっていうところも、まあ、意識してましたし、はい、このボカランもめっちゃだから嬉しかったです。初めて1位取った時とか投稿時間とかまで気にしてましたもん。そのランキング集計期間が、はい、そのこの時間のここにアップするとそのマックスその集計のポイントとして使えるからみたいなのも考えながら、はい、当時やってましたね、マジで。はい、これ確かね、ボカランはしっぽたんさんという、ね、方が作られた、まあ、企画ですけれども、うん、もういろんなところで名前聞くようになって、はいはいはい、もう当時の文化がね、またそのボカロ P さん同士 その横のつながりも増やしていったんじゃないかな、うん、ボカランで見ましたみたいなのやり取りとかも結構聞きましたので、はいはいはい、僕も、そして12月7日ですね、こちらもプロセカに実装されておりますメルト、はい、投稿されて大変なもう動きになったと、はい、大ブームですね。まあ、言うところのメルトショックなんていう、うんうん、はい、言葉にもなりましたけども、これ吉岡さんはメルトは聞いたことはあるというか、はい、どうでしょうね。大好きです。あ、よかった。超好きです。でもいい顔、はい、2007年それこそ、初音ミクちゃんが出た当時って、私今計算したら小学校6年生とか、うおはい、はい、あら、その時はだってほやほやじゃないですか、ね、そうです、まだネット、自分で使えない年だったんで、リアルタイムで聞いてたわけじゃないんですけど、やっぱメルトもずっと長く人気の曲じゃないですか、だからもう昔からあるボカロの代表曲として、布教されて知ったっていう感じですかね、メルトとかも。はい、もうこのメルトね、あまりにもこうクオリティが高く、そしてね、うん、その感情のこもった楽曲というところで、うん、僕も CD 買いましたけども、8P はどうですか、そのメルトを初めて聞いた時の衝撃というか、はいはいはい、そうですね、そのさっきもその振り返りでありましたけど、初期の頃ってカバー楽曲だったり、あとそのミクを歌う、だからミクのキャラソンみたいな、うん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 、その楽曲が多かったんですよ、歌詞の傾向としても、うん、そんな中でそのメルトはなんか
J-POP が出てきたみたいな。あー、分かりやすい表現。今でこそ当たり前ですけど、ミクがこういう恋愛の曲を歌うって、うん、当時はめちゃくちゃ新鮮だったんですよ。だからそれでこのクオリティで、うん、でこの曲がやっぱきっかけで一気にその歌ってみた踊ってみただったりとか、うん、そういう二次創作の文化っていうのが加速したその印象があるので、やっぱこのメルトは本当にボカロの歴史を振り返る上でやっぱすごくこうターニングポイントの一曲だなっていうのはやっぱ感じますよね。初音ミクさんのねキャラソン、まあ、その電子のキャラクターだからこうね、もうマスターとちょっと距離が近くないみたいなやつとかも結構多かった中での J-POP チックな、そうですそうです、ハチピーの口から聞くとまた、あ、そうだなっていう説得力説得力すごいですね、はい、さすがでございます。さあそしてここまでがですね、初音ミクさんが発売された2007年の主な、まあ、他にもいっぱいありますよ、でも主なトピックとさせていただきます。で2007年はですね、まあ、ニコニコという、まあ、動画サイトがあるんですけども、はい、ニコニコのですねサービスが1月の15日にベータバージョンが開始したと。まあ、このニコニコを、ね、知ってらっしゃる方にとってもターニングポイントだったというところですね、さらにですね12月25日、はい、この年の、ね、12月25日には、まあ、生放送ですね、まあ、ユーザー生放送とはまた違うんですけど生放送もスタートしまして、まあ、最初期の初音ミクさんのブームと同じような時期にですねニコニコも立ち上がっていろいろやっていたんだなと、まあ戦友といいますか、もう竹馬の友といいますか、そういったミクさんと一緒にニコニコも歩んできたんじゃないかなというところですね。まあハチピーもねニコニコ動画投稿もされてますし、はいはいはい、まあニコニコ生放送もねやってた時期も、そうですね、そんな生放送の方はがっつりはやってないですけど、まあ、あの自分の曲出した後とかに、まあ、ちょっとその自分の曲について話したりとか、まあ、ラジオ的な、しかも30分とかだったじゃないですか、ニコ生って確か。そうなんですよね、放送開始ボタンを押して30分後にもう終わってなきゃいけないっていう、そういう文化が、そうだからそこで話し切るみたいなねやってましたね。限られてたんですね、はい、そうなんですよ、またねその放送枠を取るのがすごい大変なので、そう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 、そうだそうだ、なんかいろいろ思い出してきたわ。そうですね枠取りお疲れ様枠っていう文化があったりしたんですよね、すぐそれがコメントで流れてる、たまに流れてくる、はい、そういう、まあ、ちょっと今日はインターネット老人会に含みつつ盛り上がってますか老人会和光とたちすいませんついてきてください、はい、まあ、このタイミングで他のことを話をするとしたら、そのカラオケだったりに、まあ、そのボカロ楽曲が実装され始めた時期もこの頃かなという印象があるんですけど、吉岡さんはどうですか、そのカラオケでボカロ曲歌うみたいなことは、はい、めっちゃ歌いますよ。おそうなんですね、なんならその、はい、普通にレパートリーの中にボカロ何曲かありますし、あの学校の同級生友達と、当時まだ中学高校とかですけど、普通にボカロって知らずに歌ってたりとか、うん、まあ、言えるでしょうね、J-POP、J-POP の間にボカロみたいなことも全然あったので、それぐらい根付いてたなって今思えば、シンプルに思いましたね、いい文化になりましたね。8P ってカラオケ行く？でも自分からやっぱ行かないんですけど、まあ、誘われたら全然行きますし、だからやっぱ自分と言ったらその気使って友達とか自分の曲歌ってくれたりとかあったりするんですけど、だ自分の曲だからそうやってマイク渡されて歌ってみたいになっても歌詞とか結構覚えてないですねカラオケって便利で歌詞出るんですよ。そうね、そう結構は忘れてんなとかもあったりしますし、でも、はい、今まで何曲作った、いやちょっと具体的な、ざっくりざっくりざっくりで、でも100は作ってると思いますよ、ボカロ曲だけで。覚えてらんない、覚えてらんない、すごい数ですよ、はい、すごい、8P が歌うとかあんま想像できないんですけども、うん、はい、結構た楽しげに歌う。そうですね、やっぱまあ歌が上手くないからボカロやってるみたいなところもあるんで、歌上手かったらって自分で歌えばいいから。あ、でも聞きます、確かにボカロ P さんたまにそうやって言ってる方、自分の代わりにミクちゃんたちが歌ってくれるからっていう、そうそう、まあなんかね今でこそそのボカロ曲も作って自分で歌われるね P さんとかもかなり多いですけど、だから僕はそうですね、歌もそんなに上手くないなと思ってるんで、もう、まあ、楽しもうという気持ちで歌っております。あ、はい、なんか思い出しました、その当時のねボカロ P さん、自分で歌わないんですかって質問したら、ミクさんに歌ってもらった方がなんか綺麗になるんで、自分の歌なんてそんなそんなみたいな方が結構多かった印象ですね。
初見の歌声も聞きたいですね。いや、聞いてみていいんですか。そんないいんですか。ちょっといろいろと、はい、振り返りもさせていただいている中でね、その当時知ってる方はもうそのボカロ楽曲が実装された、じゃあカラオケ行こうかみたいな方々も結構いて、僕もそれが好きでカラオケ店員やってた時期もあったりしたんですけど、最新の楽曲これ入ったよみたいなのを言いたくて、はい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 、やってましたね。楽しかったな、あの頃も。はい、じゃあこれが2007年の、いろんなトピックでありましたが、2008年行ってみましょうか。はい、はい、これ今ちょっとね、これ配信というか動画ご覧になってる方々、このペースで大丈夫って思ってる方いるかもしれないですね。まあ10年以上ね、そのトピックの文化ありますからね、これぐらいのペースでいかないと。まあまあまあ、ちょっとゆっくりやっていきましょう。、うん、続いてですが、2008年振り返りをさせてください、うん、はい、2008年は初音ミクさんが発表されて翌年にもかかわらずですね、たくさんの動画が投稿されました、うん、なんとですね、初音ミクさんのタグがついた動画が2万2000件以上の投稿。あー、すごい。1日60件ぐらい投稿されてる計算ですね、はい、プロセカに実装済みの楽曲で言うと、ワールドイズマイン、はい、ブラックロックシューター、はい、初音ミクの消失、サンドリオなどなど、これがニコニコ動画に投稿されたという、2008年なんですね、この辺の曲って。そうなんですよ。そっか、今聴いてもね、全然通用する楽曲ばっかりですね、うん、もちろんもちろん、歌われたりしますか、吉岡さんは。やっぱりあのワールドイズマインは、はい、あのみんなで歌ってました、同級生と一緒。うわー、あ、まあ、想像できるな。いや、うん、とりあえず誰かが入れて、よっしゃみんな歌うでみたいな、いや来ました来ましたみたいな感じの曲の一曲でした。そう、可愛いフレーズもいっぱいあってね、うん、そうですね、うん、小説とかも歌えなくて楽しいみたいな、はいはいはい、挑戦する的なね。そうそう、うん、ミクさんの曲って高低差やっぱあるから、はい、うんうん、あの歌えないっていうエンタメになってるんですよね。でもそれでも、うわ、いや、なんで歌えないの入れるのよとか言いながら、みんなでわちゃわちゃみたいな。あ、でその早口パートとかを結構スラッと入れた時に、おお、そう、盛り上がるんですよね。いけたねめっちゃ練習したんちゃうみたいな、それが言いたくて、はい、あのカラオケ行ってました。あ、いいですね。これは共感値高い方もいっぱいいるんじゃないですか。ハチピーもね、これもカラオケなかなか行かないとして行った時に、はいはい、はい、教室歌ってねって言われたら歌うんですか。いや、全然歌いますよ。そこは、はい、行ったら楽しむんでね、全力で。なんですけど、やっぱ消失とかまた本当にそのボカロの表現のその可能性を広げてくれた一曲だと思うんで、まあ今でこそやっぱりそのまさにプロセカとかでね、その音ゲー中心になんかもうボス曲のイメージみたいなところになってますけど、確かにやっぱあの早口のその表現みたいなところは本当にコスモさんがなんか一枚こう扉を開けてくれたなっていう、マジで本当に歴史を語る上でまたこれも欠かせない曲ですよね。そうですね、はい、本当にもうボス曲マジで、いや、マジでむずいのよ。ずっとボスですもんね、もう。いや、本当に素晴らしい、はい、まあ、そしてこの年にはですね、 3D で初音ミクさんの PV が作ることができると、まあ、ユーザーさんの初のソフトウェアですね、ミクミクダンスボリューム 1.0、はいはいはい、MMD と呼ばれる文化ですね、はい、これが公開されまして、たくさんの動画が公開投稿されております、はい、これ8P も確かボカロ曲の中で、ね、ご自身の作品で MMD、ね、もう通ったというか。そうですね、まあ、僕自身が作ったわけではないんですけど、まあ、あの MMD の文化としてそのボカロ曲に、まあ、その振り付けとかをつけてその自分で PV みたくして投稿するみたいな文化があって、結構僕の曲を、まあ、たくさん の, その MMD クリエイターの方たちが、まあ、使ってくださってっていうところで、はい、結構、まあ、自分の曲特に踊ってみたとかが多かったっていうのもあって、はい、親和性も高くて、そうですね、関わりは結構大きかったですね。8P の、ね、楽曲の重低音からドッドッドッって入っていく感じのやつのミクさんにそこに踊りがついたら、まあもうきらびやかなこと。おしゃれですよ ね、そうですね。それをね、また一ユーザーさんが作っていくっていうところは、そうですね、の上がった作品とか見てやっぱ嬉しかったりするんですか、8P は。だからそれこそ僕 の、そのスイートデビルとか、まあ、あの PV を作ってくださった若村 P っていう方とかも別にその最初は仕事でなんか依頼してとかじゃなくて、もう勝手に作ってくれたんですよ、若村さんが。で、僕は僕で若村さんの作品が好きで見ててっていうところで、じゃあもうせっかくなんで一緒にやりましょうみたいなところからスタートしてるんで、はい、なんかそういうところもまたミクの良さだったり、こうニコニコ動画の良さだったりしますよね。つながりが感じられる。そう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 、
そのつながりでつながった結果、そのどんどんその最前線でいろんな方々をね、うん、利用していって、はい、素晴らしい話を聞かせてもらってますけども、じゃあちょっと2008年、まあ、このあたりもっと喋れますけども次いきますね、すみませんね、はい、続いてのトピックは2009年でございます、はい、8月31日初音ミクさんは初めての 3DCG ライブイベントが行われたり、うん、アニメのサマーライブにも出場するなど、初音ミクさんがもうキャラクターとしてでも愛されるようになっていって、うんはい、大人気になっていってっていうところで、まあ、ライブ出演をするようになったというのがこのあたりですかね、そしてですね、この年にはニコニコ関連サービスにて初音ミク初めての CM 出演を遂げたという、はい、あそうなんだ、今でこそね、もうミクさんの CM 結構いっぱい見てきたなって方多いと思いますけど、うん、この年が初めてだったんですね、2009年のニコニコ関連サービス、まああまり深く検索しないでください皆さん、はい、そしてこの年たくさんの曲が投稿されておりますが、12月の15日ですね、12月15日八王子 P のボカロ P としてエレクトリックラブ、はい、これを発表しデビューと、そうですね、いやそんなもう大層なもんじゃないですよね、いやいや大層なもんじゃない、伝説が一人またここでやって、ここから始まったですからね、いやもうそこそれもねなんか、はい、あの良くないっす、どうですか、いやだからボカロ P なんて、はい、あのそんな敷居高くしちゃダメっすよ、だからもうなんかその趣味の延長で、もうこの当時なんて特にもうなんか、あのよしできたらアップするかぐらいの、もう簡単なんかね、それぐらいのラフな気持ちでやってるんで、そうですそうです、そうなんですね、ただまあまあ当時はラフだったかもしれないですよ、うん、今だってあなた伝説だもん、いやだその伝説の誕生はね、こう拍手したぐらいで、いや本気ですよ、いやありがとうございます、皆さん P さんがいなきゃ私ここにいないですから、おお、まあ、始めるときは、ね、軽い気持ちでやっても全然よしだと思いますけど、うんうん、当時の気持ちとしては、はい、もう本当に軽くじゃあやってみるかぐらいの感じだったんですか、もう私、まあ、とは言ったものの、とは言ったものの、はい、まあ、僕曲つく別にこのタイミングで曲作り始めたわけじゃなくて、うんうん、もうそれこそミクが出るタイミングぐらいで僕音楽作り始めてたんですよ、あで、まあ、いつかミクアップしたいなと思ってたんですけど、うんうん、はい、あのやっぱね、ニコ動のコメント欄、はい、やっぱ殺伐としますよそうなんですよね、当時は特にね、もう尖りまくり、まあもうなんかその当時のボカロピーとかね、うんうん、まあ歌い手さん踊り手さんもみんな尖ってたし、何よりユーザーも尖ってた、そうみんなね、おもろいことやってやるぜの空気すごかったですかねもうだから、あのある程度のクオリティまで、まあ、自分の中で、うんうん、その作れるなっていうところに行けたらアップしようと思ってたんですよね、でそのなんかタイミングがちょうどこれぐらいだったっていう、なるほど、まあ、自分的にこれならまあまあ大丈夫かなみたいなところでアップしたっていう、戦いがあったんですね、 8P の中で、怖かった吉岡さん想像つきます、怖いインターネットの世界みたいな、いやでもそうですね、今この立場になって感じることの方が多くて、まだユーザー側として見る線だった時は全然感じてなかった怖さはありますよ、やっぱり、まあまあまあね、あの時は良かったなって思うこといっぱいあります気楽にね、そう、まあ、いろんなこと考えながらもう作品を作っていくっていう意味では考えることも増えたという負担はあるかもしれないですけど、まあそのね、ミクさんの魅力っていうのは、うん、このいろんなことを考えるステージに皆さんを連れてってくれることがあるっていうのも、うん、まあそうですね、一個魅力ですよね、本当に気軽に投稿したらもう次の瞬間もう大バズして、じゃああなたも次ステージこっちに来てくださいみたいになるかもしれない、うん、変わっちゃうから世界が、エレクトリックラブ投稿した後ってやっぱ結構8P反響すごかったですか、当時としても。そうですね、ちょっともうあんま覚えてないんですけど、多分10日間ぐらいで殿堂入りしたんですよ、早い、すごい、だからもうその当時はそんないきなり、まあ、10万再生ですよね、その行くと思ってなかったんで、1年間とりあえずどんなに伸びなくてもアップし続けてみようっていう目標で始めたんですよ、へー、そしたらその1作目で、はい、その運よくまあ殿堂入りできてっていうところで、その結構そこからなんかいろんな依頼とかもいただけるようになって、まあ、だから本当にこれが僕の人生の、まあ、ターニングポイントというか一つですね、なんか当時としては割と珍しい曲の作り方だったかなって僕印象あるんですけども、なんか重低音どんどん、ダンスチューンというか、はいはい、その EDM 感というか、うんうんうん、ある感じのスタートなんです、なんかそういう研究とかしたんですか、これ自分このジャンルでいこうみたいな、いやもうやっぱ当時はもう本当にやりたいこと、自分がこういう音楽好きだから、こういう音楽しようっていう感じで、もう本当に
なんか何も考えてなかったっていうか、まあ本当に自分のやりたいことドーンっていう感じだったんですけど、振り返ってみるとやっぱ僕 KZ さん、ライブ中の KZ さんがすごくもう大尊敬してて、やっぱ彼の曲を聴いてボカロが好きになったしっていうところがきっかけで、でちょうど KZ さんがニコ動から少し離れるタイミングぐらいだったんですよね、ここが、うん、忙しくなってきた時期というか、そうですね、いろんな仕事もされつつみたいな、だからちょうど多分こういうサウンドがニコ動に少し少なかった時期っていうのもあって、うんうん、まあなんか他にもいろんな要因があってその運よくヒットできたのかなみたいなのは今思えばっていう感じですね。当時はそんな計算全くしないですけど、やりたいことやった、はいはいはい、そうですね、まあ、そういろんな、ね、魅力的な作品投稿されてますけど、うん、吉岡さんどうですか、もう、ね、その数ある作品の中でもう 8P のこの楽曲自分お気に入りだなっていうのがあればちょっとご本人を前に、うわー本人の前で言うのすごい緊張しますよね、で皆さん思い出してください、割と初対面だそうあでも私すごくキラキラした楽曲とかもう、はい、あのすごい好きで、はい、特に八王子 P さんの作る曲の中でも高音が綺麗に透明感を残したままパンって入ってくる曲が好きなので、気まぐれメルシーもちろんなんですけど、あの、はい、トゥモロー、トゥモロー、うわー嬉しい、あとトゥインクルワールドとか、はいはいはい、特にツインクルワールドかないや、すいませんね、いいですか、ハチピーの顔見ながらすっげーいいかもしれない、ミクが、はい、ミクさんが、やっぱ一人の女の子としていろんな言葉を吐いてくれるっていう曲の表現の仕方、はいはい、その中のやっぱ女の子のキラキラした部分っていうのが曲調に全面的に入ってる曲ってすごく私に刺さってて、うんうんうん、それがやっぱ好きだなって思いました、はい、いや嬉しいですね、いや特にお気に入りの曲です、はい、これはなかなかご本人前でねちょっと語ることも、いやこっちもなんか熱くなりましたね、急に、はい、でも確かに 8P はその女の子の気持ちの表現っていうのはすごいお上手だ、本当に素敵だと思います、音にも歌詞にも乗るっていうか、なんかそこに関してはその作詞を妹がやってくれてる曲もあって、あ、はい、だから、まあ、メルシーとかまあ一緒に作ったりしたんですけど、うんうんうん、結構女性ならではの表現というか、うん、その、まあ、作詞は一緒に話しながらやりはするんですけど、うんうんうん、やっぱこう男性が書く女性の曲って多分男性の理想になっちゃうんですよ、あ、なるほど、だから綺麗な女性になっちゃうんですよね、ただ女性が書く多分女性の曲っていい意味で生々しさとか、うん、そのちょっとリアリティが出て、そこは多分男性に出せないちょっと魅力というか、確かにそこは確かに自分の楽曲の歌詞にあるのかなっていうのはありますね、具体的な情景が思い浮かびやすいかもしれないですね、うんうんうん、女性が書いた方が、そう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 、うん、みたいなのはあるのかなっていう、全然ちょっと違う話していいですか、あ、はい、妹さんに、うんうん、俺八王子 P だって言った時どんなリアクションされたとかってあります、あ、いやでも全然その、もうそのエレクトリッククラバシの2作目がスイートデビルなんでっていう曲なんですけど、あの時にもうお願いしたんですよ、へー、あ、もう結構早い段階で、なんか、はい、家族に聞いたと、なんかそんな話になったんですけど、どうやらなんか妹はなんかそういう文字書きというか、なんかそういうの結構好きらしいよみたいな、まあ聞いて、あ、だったらお願いしてみようかなぐらいな感じで、はい、すげえ完璧な、そうですね、そしたらなんか結果なんかヒットしてみたいなので、あれワンチャンあんのかな、すごいくらいの本当にそんな感じです、だからもう何も計算してないんですよ、本当になんかもうなるようになって今ここに僕もいるみたいな感じなんで、はい、いい話ですねこれね、とてもいい話、ボカロ P みんなそうじゃないですかね、プロになるぞっていう感じでボカロ始めた人なんて多分この時代はいないと思うんで、そっか、うん、結構その流れというか運命に合わせて、そうです、やりたいことやってたら気づいたらなんかそれなりの場所にいて、やばいしっかりしなきゃみたいなそこからようやくいろいろこう分析とか立ち振る舞いとか考え始めるみたいな感じじゃないですかね、うん、貴重な話聞けてますねすごい貴重、こちらこの年ですけれども、はいはい、まあ、2009年ですね、うん、他にもですね、まあ、ロミオとシンデレラの投稿があったりですとか、うんうん、まあ、いろんな、まあ、ボカロ P さんの、まあ、先ほどね KZ さんの話もありましたけども、うん、はい、まあ、いろんな方々がどんどんいろんな場所に出ていってた時期、うん、そうですね、の、ね、最初からこの頃からですね、はい、タイミングかもしれないですね、うんうん、はい、じゃあ続いていきましょうか、2010年、はい、はい、まだ2010年です皆さん4月30日に初音ミクアペンド、はい、うん、発売されました、はい、まあ、初音ミクアペンド、こちらボーカロイド2初音ミクに追加することによって6種類の、声色ですね、声の、まあ、質を変えることのできる
まあ、表現のできるライブラリーパックになりますけれども、うん、曲の雰囲気に合わせた、声の、ね、音色で初音ミクさんに歌ってもらいやすくなったんじゃないかなと、うん、はい、プロセカの実装曲だとハローハワイ、はい、ナノさんの曲ですね、はいはい、まあ、優しい声のソフトを使ってらっしゃるということでございます。初音ミクさんの声色変えられるってなった時結構衝撃だったんじゃないですか、パチピーも。これはそうですね、やっぱ本当に表現の幅が広がったなっていうところは、結構声質変わるんだよ本当に。うーん、はい、だからすごい僕も使ってましたね、いろいろ試行錯誤しながら、はい、なんかいろんな P さんがね、この どれにするどれにするって結構遊んでた時期でもあるかなと思うんですけども、すみません、ニコニコの話もさせていただくとですね、はい、このタイミングですね、ニコニコ本社のある建造物が、はい、できまして爆誕したんですね、まあ、原宿にですね、まあ、そういったニコニコ本社なるものが、はい、まあ、できたというところで、まあ、本社という名前 の、まあ、そのショップだったりですとかスタジオだったりですとか、うんうん、そういった場所だったんですけども、まあ、ニコニコ動画の、原宿というサービス名にもなっていくという、はいはいはい、そういった運びがございました。うんうんうん、この辺りでも吉岡さん知ってらっしゃいますかね。私出身が大阪なんですね。お、で、あの大学から東京に来てるんですけど、はい、原宿って行ったこともなかったし、ある存在だけは知ってるみたいな、はいはいはい、ただニコニコというものはちゃんと身近に感じていたので、はい、なんかすごいギャップがあって、それはわかる確かにね、そう、あのふわっとはしてたなって思います、当時やっぱり。まあ、当時ね、なんで原宿やねんみたいな話は結構出てましたから。そうなんですね。まあね、あの初めて聞く方はね、あの本社爆発とか検索するとああなるほどって思う方いるかもしれません。はい、ハチピーはこの頃はもうずっと投稿というかニコニコでも結構遊んでたイメージありますけども。そうですね、まあ、変わらずボカロ曲投稿しつつ、はい、まあ、だからあの原宿のニコニコ本社とかも多分イベントとかで、はい、出演したことはあると思うんで、うん、確か原宿ニコニコ本社の3階があのショップだったんですけど、はいはいはい、ハチピーの、ね、作品もあったかなって。いやそうかも、結構そういうボカロ P さんのなんかまあ CD とか置いてくださったりしましたもんね。そうですね、うんうん、歌い手さんの歌だったりとか、はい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 、当時としては画期的なショップだったんですけど、うんうんうん、まあ過去のものになってしまったというか、ね、そうねあまり多くは語らないと思います、ね、はい、はい、じゃあ続きましてですけども、このアペンドの使用楽曲でいうと他にもですね、まあ、ソフトだと先日プロセカに実装されたばかりアイロニー、アイロニー、はい、まあ、スコープサラダですね、はいはい、まあ、ダークだと心拍数082ですね、はいはい、あったりとございますけども、まあ、今でもちゃんとこの通用というか愛されてるというか、そういった名曲が、はい、アペンドからも登場したというお話ですね、うん、はい、続きまして2011年、はい、この年はいろんな出来事があった年なんですけども、まあ、こちらですね、9月17日、はい、千本桜が投稿されました、まあ、このあたりもうね知ってる楽曲皆さんいっぱいあると思いますけど、うん、吉岡さんはどうですか、はい、この、まあ、初音ミクさんに触れた時期でいうといつ頃だったりするんですかね。もうまさに11年12年のこの年ぐらいになります。あ、そうなんですね。で、あのさっきも言った通り私、布教された側の人間で、高校の同級生の子が初音ミクの CD を持ってて、はい、それ聞いてって言われて、あ、すごい可愛い楽曲とか本当幅広いジャンル揃ってる曲がこの1枚に揃ってるすごいなっていうので聴き始めたのがきっかけだったので、そうなんですよ。でまさにその千本桜がもうカラオケにはよく行ってたので、もう出た瞬間からトップに千本桜があるわけじゃないですか。これがボカロなんだってイコールで、あの点と点がつながって線になった瞬間みたいながこの年でしたね。はいはいはい、なるほど。もうその結構衝撃を受けた1年でもあるんですよ。まさしくちゃんと出会いっていうとここですね。へえ、もうその出会いで言うとね、もう当時まあいろんな動画サイトある中でどこでもうその衝撃の千本桜見たとかって覚えてますか。いや、 やっぱ弾幕のイメージは強いのでニコニコだと思います。よかった、これでね、まあ、ニコニコと一緒に振り返るって言って、まあね、あのニコニコじゃなくても別にいいんですけれども、うん、はい、まあ、まあ弾幕の話ができたので、はい、その弾幕ね、もうそのいろんな楽曲にね、もう皆さんもコメントをたくさん投稿してドバーッといっぺん流れることを弾幕と呼んでますけれども、うんうんうん、まあ、そういった楽曲やっぱ、ね、8P も投稿して自分の曲にコメントがついてわーって流れる瞬間って嬉しかったりしますか。まあ嬉しいですね。だし、はい、あのそれこそ
その曲アップする前とかは、ええ、僕コメントとか打ち込んだりしてましたからね。あコメントを作るための動画とかあるんですよ、真っ黒の、それで、あのコメント作って、ええ、あのいやコメントにコメントがついたりするんですよね、ニコ動って。そういいコメントが流れたりとかすると、はい、あのそれに対してなんかコメントが流れたりとかするんで、うんうんええはい、それを見てニヤニヤしたりとかしました。あれそれもしかしてコメントとコメントを組み合わせてアートを作るコメントアートと呼ばれる、そうそうとかもやっぱクリエイトしましたよ。わ、はい、まあまあまあ、そっちの方でも、はい、やってたんすね、はい、知らなかった。どの動画とか一切言わないですけどね。その頃はハンドルネームは今八王子 P ですけど、当時のまあもうだからまあ、はい、ハンドルネームとかもないですよね。もう一ユーザーとして、はい、本当にハチミツボーイではなく、ハチミツボーイはまあ小学校の時なんで、はい、あの伝説のねクロマティ高校からもらった当時のハンドルネームの話でございます。はい、ね、いろんな思い出がねもう蘇ってきますけれども、うん、でちょっとこの年で言うとですね、初音ミクさん、まあ、このロサンゼルスで日本国外では初となる初音ミクさんの単独ライブが行われたりして、まあグローバルな世界的にもですね愛されていったというところですね。まあ世界的に愛されているという意味では 8P も結構いろんな国の方々から楽曲ね聴いてもらって、そうですね、リアクションとか来ますかやっぱり。まあもちろんやっぱりそれこそ僕の YouTube のアナリティクスとか見ると半分か半分以上ぐらいも海外の視聴者の方なんで、うんうんうん、そうなんですね、はい、だし、結構僕はそのコロナ前とか海外で DJ させていただくみたいなことも多かったんで、ありましたね、やっぱ現地のファンとか、はい、まずそもそも日本語で歌えるんですよね、他の曲っていうのもすごかったですし、話を聞くとやっぱ本当にコアな人になってくるとニコニコ動画まで見るんですよ、うん、海外の方が、うん、やっぱりなんかボカロはニコ動だよみたいな、まあ、日本語もやっぱそういうファンなんで話せるんで、そうなんかきっかけはやっぱり YouTube とか他の動画サイトだったりするんですけど、うんはい、やっぱもうコアな海外のファンとかは最終的にニコ動にたどり着いてもうなんなら新曲でグってるみたいな、うわすごいなって思いましたね。ありがてえ話ですよこれは、うん、はい、そう海外のねもうその世界的な盛り上がりみたいなのもやっぱり翔華さんから見てもすごいなと思いますよね、うん、これは初音ミクの歌を聞いて日本語を覚えましたとかっていうファンの方やっぱりいらっしゃいますし、あの海外にまだコロナ前にイベントで行けた時とかはやっぱりあのアニメ文化と同じぐらいボカロ文化っていうのが浸透していて、やっぱ日本から来ました、あ初音ミクのみたいな、やっぱ一部ファン層にはいらっしゃいましたので、すごい記憶に鮮明に残ってます。いやいいですね、このねミクさんを知って日本のことを知ってくださるだったり、うん、逆に、ね、ミクさんをつながってその海外のことを我々も知っていくみたいなことも結構あって、うんうんうん、本当ミクさんの架け橋の要素というか、すごいと思う、ありがたみすごいですね、うん、いやすごい話もいっぱい飛び出しておりますけども、じゃあ続いてのお話もさせていただきましょうかね。続いてはトピックこちらでございます。2013年8月30日マジカル未来の第1回目が横浜アリーナで開催されました、はい、うわマジミラですよ。しかもその時の楽曲、セットリストですね、はい、もう1曲目が 8P のスイートデビル、そこからのスタートだったと、はい、やっぱびっくりしました僕も、そ行ってたんですよ会場に、はい、はい、なんかあの招待いただいて、で行ってて、特にセットリストは、はい、あの聞いてなくって、まあ、もちろん楽曲を、うん、あの使用しますよっていうのは事前に連絡はいただくんですけど、だからあの、まあ、ライブいざ見に行って、うん、そしたら、まあ、なんかちょっとその SE 的なところから、うんうんうん、まあ、始まるんですけど、そしたらなんかあれなんか聞いたことあるフレーズだなみたいななんかやっぱイントロとはいはい、はい、イントロっていうか、 なんかその SE と曲がなんかいい感じにこうつながって、はいはいはい、あの曲に入るみたいなあるじゃないですか、演出で、演出ありますね、そう、うんうん、なんか聞いたことあるフレーズだなみたいに思ったら、なんか途中からおこれ俺の曲だみたいなびっくりしましたねマジで、うわ1曲目かみたいな、熱っみたいな、すごい、はい、その時はあれですか、嬉しさとその緊張となんかどの感情が一番強かったとかってありますか。いやあでももう本当そこはもうミックスされてるっていうか、まあ嬉しさもあるし、あとやっぱ僕も会場で聞くんで、そのバンドアレンジっていうか、生音というかね、あのだからそこも気になるし、どういうアレンジになってるのかな、でもそこはクリエイターとしてっていうのもあるし、あとはお客さんの反応本当に盛り上がってくれるかなみたいな、もうなんかいろんなそこは感情が押し寄せてくるっていう感じですね急に忙しくなったんですね、1曲目から、そうそう見るものと聞くものが、ね、うん、
大渋滞を起こし、そうです、確かに、はい、このマジカル未来もね、この始まるときに結構なざわつきがありましたよね。なんかすごいことが起こるぞっていうのは、ミクさんライブで横浜アリーナでやるってよみたいな噂とかもぐわーっと広がっていって、そのね、どうやって聴けるんだろうみたいなところも、その期待値高まる中で1曲目ついてるみたいな、いやびっくりした本当いいな、そういう経験一回でもできる人生にいたい。あでも吉岡さんもだってね、これからじゃあボカロ P としてもっといっぱいいろんなことやってきますってなったら可能性ゼロじゃないですから。今からでも間に合いますかね。いや、まあ、全然間に合いますよ本当にそこは、はい、1曲目に自分の曲が選ばれた時の感情って本当にもう選ばれた人にしかできない体験じゃないですか。想像全くできないですね。いや、いいや、羨ましいです、でもその可能性を、まあ、ミクさんがね、我々に与えてくれてるっていうのもまた、本当にそうですね、話ですよ、そしてこちらね、マジカル未来の歴代テーマソング、最新のフューチャーイブ、これ笹倉さんのやつですね、フューチャーイブを始めまして、プロセカも実装されてますので、はい、もぜひね、ああ、マジミラのことそうだったなと思い出しながら、もう今すぐでも遊んでみてください、はい、そして続いてはですね、この年9月26日に初音ミク V3 が発売されたりもしました、もう日々ね、初音ミクさんもだいぶ進化というか、成長を遂げていってるというところで、まあ、こういったミクさんがね、もういろんなことできるようになったよっていう話っていうのは、やっぱ 8P もテンション上がったりするもんですかね、こういう。ああ、そうですね、僕はやっぱアップデートされたら一通りは触るようにしてるんで、だからそれで言うと、はい、あの初音ミク一番最初って、はい、あのアンドゥだから戻るっていう機能ですね。あ、やり直しですね、はい、あれが1回しか使えなかったんですよ。1回しか戻れなかったんですよ、あ実は。だからあった、はい、あのボカロ P 的にはまずそもそも、あのアンドゥが無限になったっていうだけでもう大歓喜ですよ。あ、そうなんだ。もうその発音が綺麗になったとか、あのそういうところよりも、アンドゥがもう無限っていうだけでもう爆上がりみたいな、マジみたいな、激アツアップルじゃんみたいなすげえ、あーそっか、そういう目線になるんですね、確かに、まあ、っていうところもありつつ、はいはい、まあでもやっぱりあの本当に細かいその発音の部分だったりとか、まあその表現の幅っていうところはもちろんアプレですごくこう広がっていってるなっていうのはもちろん感じるんですけど、はい、そこはありますね。これはもうね、画面の向こうで見てらっしゃる子さんボカロ P たち、おー共感の嵐うん、もうアンドゥリングしまくったぜって方もいっぱいいるかもしれないですね。そして、まあ、これはもう初音ミクさんね、もういろんな話出てる中でありますけども、ちょっとテンポアップしますね、はいはい、2016年までいきましょうか。そしたら、はい、まあ、この年にはやはりですね、もう6月3日気まぐれメルシーが投稿されたと。やだ、はい、はい、もうこの気まぐれメルシーはね、もうプロセカにも実装されておりまして、はい、もうジャンプが歌ってると、はい、いや吉岡さん、はい、これ歌うってなった時どんな気持ちになりましたか。もう気持ち悪くなるぐらい緊張しましたって別の曲を収録してたタイミングで、はいはい、次この曲をじゃあカバー曲で収録お願いすると思いますっていう、あのちょっと先のスケジュールを教えてもらうことがたまにあるんだけど、はいはい、その時に気まぐれメルシーですって言われて、気まぐれメルシーですか、あの八王子出品さんのやつですかって、はいって言われて、おーマジか、ちょっと心の準備必要ですねちょっと時間がかかりましたけど。それ収録の合間に聞いたんですか。その時の曲を撮り終わった後だったと思います、はい、もう合間に聞いてたらもうそれどころじゃないですね。怖いの全然違うぞってなってるかもしれない。いや本当本当、ちょっと緊張されてますっていうことが発生しちゃう。それぐらいやっぱ知ってた曲をカバーさせていただくっていうことに対する緊張感が半端なくって、プレッシャーあるでしょうね。みんなが知ってるあのイメージのあの曲をキャラクターとはいえやっぱ私が歌わせていただくってなると、うんうん、なんかどう思われるんだろうっていう気持ちもあり、しっかりその期待に応えなきゃっていうのもありますし、より愛してもらえる、特に昔の作品とかだったら改めてこの形であの知ってもらう機会になればいいなっていうふうに思ってるんですが、気まぐれメルシーは本当に緊張しました、ちょっと僕今から残酷な質問してもいいですか、 8P に。まあまあ残酷ね、ちょっと思うところあれば吉岡さんかもしれないですけども、はい、吉岡さんの歌った楽曲、ね、改めて、ね、聞いた時いいものに仕上がってましたか。いやもちろんですよ。よかった、
し、その今回ね、あの冒頭でもちょっと話しましたけど、はい、そのディレクション的な部分で僕は直接はやっていなくて、もちろんその監修みたいなのはあのさせていただいたんですけど、だからそのいい意味で、あ、こここういう歌い方するんだとかっていう、なんか僕にはない発想っていうかがあって、それがすごい聞いてて楽しかったです。その細かい表現の部分でクリエイターとしてもうピンときてしまったんですね。もうピンときましたね。あ、嬉しい。いや本当にだすごい難しいですよね。そのだってニックもいて、でなおかつそのプロセカのしっかりそのキャラクター世界観もある上で、その歌わないといけないってすごく難しいと思うんですけど、頑張れって思いながら、そこ僕どうしようもないですね。あと頑張れって、でもめっちゃ見ました動画、気まぐれメルシーの、はいはいはい、で皆さんのコメントとかも参考にさせてもらうことってたまにあるんですけど、へー、はい、あの皆さんがどうこの曲を受け取ってるのかっていう、なるほど、見た上でなるほどなるほどって、特にこのフレーズが好きっていうのがあったりとかすると、あそこから紐解いていくと、なるほどこの曲ってっていうあの考察ができるので、はい、そういうのを見るのも楽しくて、カバー曲ならではの書き下ろしとはまた違う、はい、あの収録方法ができるので、うわ、はい、これいい話ですね。いやそれ僕も、あの声優さんとかとお仕事させてもらうとすごい思うところで、あの歌手の方とかもちろん、あの歌手の方とかもそうじゃそうなんですけど、声優さんとかはそのここどういう心情なんですかみたいな質問されるんですよね。歌い方ここどうがいいですかっていう、技術的なところよりもどういう心情ですかみたいな質問されることが結構あって、だからやっぱこう もちろんその本業が演じる部分だったりすると思うんで、そういうところからこの歌に入っていくんだみたいなのはなんかめちゃくちゃ面白いですね。皆さんの、ね、コメントも参考にっていうところは含めると、ね、みんなと一緒に作っていったっていう部分も、確かにね、あるのかもしれない。よかったな、みんな。みんなと一緒に、ね、より感情移入して聴けるかもしれない、気まぐれメルシー。ただちょっとですね、これも質問というか、もう 8P 気まぐれメルシーは、まあ、2009年に初投稿して、はい、まあ、そこから、まあ、ある程度時期経った頃で、うん、そのタイミングで出したこの気まぐれメルシー、その時期っていうのは、はい、8P にとってどんな時期だったかって聞いていいですか。あー、でもこれはですね、あの結構どうしようかなって思った時期で、実はやっぱり、まあ、ある程度のポジションには、まあ、ボカロ界の中ではなってましたよ、いましたけど、でもなんかもうちょっとステップアップしないとなみたいなところがあって、メルシーは僕の中で結構挑戦した曲で、やっぱ今までは結構、まあ、BPM でいうと130前後ぐらいの、まあ、ダンスミュージックっていうところがその自分のサウンドの、まあ、一個軸だったと思うんですけど、もうちょっとなんかこうしっかり今 その当時のニコ動の流行りを取り入れつつ、はいはいはい、でもちゃんと八王子 P らしさも残しつつみたいな、すっごい試行錯誤して実は作った曲で、はい、まあ、PV とかももちろんそうなんですけど、っていうの実はこの曲はめちゃくちゃ自分なりに考えて作った曲ですね、はい、確かに初めて聞いた時、はい、あ、8P の曲って分かんなかった。そう、まあ、そうそうそう、でそこで聞いていくうち、あ、8P じゃん、あ、8P じゃん、8P じゃんっていう、この三段活用ぐらいの運動をしていったっていう感覚が僕当時もあるんですけども、そういった挑戦をしてたんですね、8P も。そうですね、やっぱ新しいことを始めるっていうのはやっぱこう今までのファンの人にどう捉えられるだろうみたいなところはやっぱすごく不安だったんですけど、まあ、とはいえこう挑戦しないとなみたいなところもあって、まあ、本当に自分的には本当にこれもだから自分の活動の中ではターニングポイントの一曲になってますね。その出たものがね、 8P らしさもちゃんと残しつつすげえいいもので、そして MV もね、だいぶチャレンジングでしたね、あれもまた。そうっすね、ただまあジェットさんっていう方が制作されてるんですけど、まあ、本当に運よく僕もそのジェットさんの作品は好きで見ていて、はい、で知り合いのつてでその繋がれたというか知り合いになれて、でまあ、お話ししたら快く引き受けてくださってっていう、で、ね、プロセカの方もその、まあ、僕の本家の MV というか、そういうところのなんかオマージュというか、そこもすごく汲み取ってくださってるなっていうのを感じられて、すごい嬉しかったですね。 3DMV がいいんです。プロセカの、ね、いいとこってね、そのリスペクトをいろんなところで感じるんですよね。いや本当にそれ思います、はい、
ちゃんとこの好きでやってる方が好きになれる瞬間が結構多いのがやっぱいいなって、うんうんそうですね、はい、それやっぱPとしても感じる部分が、いや感じます感じます本当に、もう楽曲とか MV もそうですけど、譜面とかにしたって、うん、そこはすごく感じるので、はい、譜面の作り方もね、なかなか面白かったり、そうですね、遊び心もあるし、ゲームとしても楽しいしっていう、本当に素晴らしいなと思いますね。そんな中でね、やっぱね、曲聴いてるとやっぱその翔花さんの歌声もいっぱい入ってくるわけじゃないですか。いや、そう、ミクさんたちと歌ってる、ね、曲とかも聴くと結構収録とかも大変なのかなっていう、もうざっくりとした質問になっちゃいますけども、歌ってみてどうですか。あ、でも毎回歌収録は楽しくやらせていただいてます、はい、お、はい、あの事前にあの多分キャラクターに対するその申し送りっていう、キャラクター的な感情とかっていうのが事前にいただけたりとか、はい、あとスタッフさんを含めみんなで一回ディスカッションする時間があるんですよ。この曲って、あのどういう解釈だと思いますとか、あの多分この P さんだからこう考えてると思うっていう、やっぱある程度の知識を持った方々、スタッフさんたちと、一ユーザーだった我々サイドとのディスカッションをした上で、じゃあよし、じゃあ楽しい、いい作品作りましょうっていう時間があって、あのものづくりをしてる場所だなっていうのをすごく感じますね。なるほど、クリエイティブな空間になってるんですね、はい、そこなってます。絶対楽しいですね、そのディスカッションも。いや、もうぜひ本当はみんなに見てほしいくらい、その時間を。これだけ楽しくやっぱ作れてるってことが、皆さんにも楽しんでもらえる要因の一つなのかなとも思いますし、はい、はい、いやー、これこの話聞くとね、また気まぐれメルシンを遊びたくなったんじゃないですか、うん、皆さんね、もうぜひプロセカですぐすぐ遊んでいただいて、はい、話も聞きつつですけども、はい、じゃあ次のトピックいきましょうか、うん、はい、次のトピックはですね、2016年8月31日、はい、初音ミクさんね、また成長を遂げて V4X、うん、はい、発売となりました、うん、はいはいはい、なんかね、結構いろんなその出るタイミングで触れてるっていう話、うん、はい、うん、8P もしてましたけども、うん、はいはい、まあ、楽しさが勝るんですね、興味、その好奇心が勝るんですね。感情で言うと何が一番強いですか。でもやっぱり好奇心というか、やっぱまあ音楽作ってる人とかは新しいソフト、まあ自分が使ってるソフトがアップデートされたよって言ったら、やっぱ一度は触ると思いますし、ただ、はい、そのミクって結構もうこだわりがあって、逆に古いバージョンを使ってる方とかもいるんですよね。なるほど、うん、だから、あの今ね、もちろん最新版もどんどん出てますけど、そこは本当にそのボカロ P さんの表現もやりたい、どういうミクの声にしたいかによるかなっていうところはありますね。うん、そうですね、自分の作りたいものと合ったミクさんっていうことはありますもんね。そうですね、だから僕もやっぱ一度触ってみて、なんかこっちより、まあ、1個前のバージョンの方がいいなっていう時ももちろんありますし、みんなそんな感じだと思いますよ。あ、そのソフトの優劣じゃなくて、まあ、結局は最後は自分の好みとかやりたいことに帰還するのかなっていうところはありますね、はい、そのボカロ P さんの夢を叶えてくれる、やりたいことを手伝ってくれるっていうのがミクさんの大きな強みでもありますし、はい、なんかそわそわしてますけど、もうお時間がやばいとかですか。あ、あれ、あ、でも結構時間経ちました。まだ2016年ですけど、そうですよね。語りすぎている。ま、この密度じゃちょっと厳しい。わかりました。ちょっとすみません、スピードアップさせていただきますね。はい。じゃ続いてがですね、2019年8月30日にプロセカのティザームービーが発表されましたと。はい。これも話題になって、そして約1年後ですね、はい、2020年の9月30日にプロセカアプリリリースでございます、皆さん、はい、このリリースのトレンドにも入ってて、もうすごいことになったなというのが、うん、まあ、皆さんの話題になってましたけれども、はい、8P もリリース直後から遊んでて、そうです、そうです、はい、実況とかもやってたんですよね、確か。そう、やってます、やってます。皆さんチャンネル登録お願いします、自然なね、流入になってましたけども、はい、はい、初めて遊んだ時やっぱ楽しかったですね、きっと。もう初めて見ても楽しかったです。そのやっぱ企画書、まあ、はい、その楽曲収録されるっていうところで、あのリリースされる前からその企画のお話は見てたんですけど、はい、正直それを見た時に、これ本当に流行るのかなみたいな、あ、まあ、だって文字でしか見てないんで、あ、そっかそっか、そうそうそう、ゲームを触ってないんで、でいざ出たら、なんだこの面白いゲームはってもうストーリーも全部読んでみたいな、はい、すごい面白いですね、面白かったです。それで言うと吉岡さんもね、
もうプロセカリリースされて、はい、まあ、当時も多分すごかったと思いますけど、反響というか皆さんのリアクションとかどうでした？そうですね、最初も もちろんすごかったんですけど、ミクのゲームだっていうところから、どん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 いろんな方に知ってもらえるようになって、はい、もう今に至るまでも日を追うごとにどんどんやっぱ広がってってるなっていうのを感じて、はい、っていうのもあの私のファンの方の中に小学生の女の子がいるんですよ、はい、小学生の子がプロセカのはるかちゃんアイドルに憧れて好きになりましたって言ってくれる子がいて、うわー嬉しい、めっちゃいい。私がちっちゃい時に魔法少女に憧れてたように、今ももじゃんがに憧れて、あのこのゲームやってますとかっていう声をもらって、あすごい影響力があるなとすごく感じてます。まあね、小学校の子もやってるって話、うちの娘もプロセカずっとやってて、いや本当に小学校のクラス一クラス、まあ、40人ぐらいいるじゃないですか、ちゃんとプレイしてなくてもインストールはほぼしてるっていう状況らしくってっていう話を聞いた時にすごいゲームだなって改めて思いましたね。めっちゃいい話だ、マジで、あのプロセカのね、あのみのりとはるかの話みたいな今憧れてが、これはそういうね、もういろんな感情移入する場面とかもね、やっぱ吉田さんもたくさんあったでしょうし、あります。まだこれからもね、どんどん広がっていくっていうのが夢あっていいですね。もうやばいんですよこの先が早く言いたい、早く言いたい、色々あるんだろうなうわ楽しみですねこれもね、はい、まあちょっとね、もうこのご時世結構いろんなねクオリティでスマートフォンのゲームできるようになりましたけども、うん、プロセカのねこの、あの曲聴きながらもうね、やっぱ昔から知ってる方も思い出に触れつつも新しい出会いがあってっていうところの刺激もすごいですし、うんうん、はい、そしてねもうリリースしてすぐの10月1日ですね、プロセカネクスト、こちらの公募が開始されたと、はい、まあ、これ選ばれた楽曲がプロセカの 2D モードで遊べる楽曲になりますよという、収録されますよというコンテストになりますけども、これも夢のある企画ですよね。 8P としても結構すごいことやってんなって思ったんじゃないですか。いや、 やっぱそれこ その、まあ、公募で受かったその子たちだったり、結構まあ若いボカロピーたちに話を聞くと、はい、やっぱもうこれが今そのボカロピーの登竜門でもないですけど、マジで採用されてから世界が変わったってみんな言うんで、はい、もうぜひね、あの、まあ、もし見られてる方で目指してる方は本当に全力で取り組んだ方がいいと思います。マジですごいです、ここの影響力は、はい、いやこうすでに14回まで行われてまして、第15回が今、うん、ちょうど開催中とですね、はい、今回のテーマはフリー、はい、我こそはという方は YouTube でもニコニコからでも応募できますので、ぜひ応募してみてください、うん、応募期限は2023年3月31日金曜日の17時までとなっております、うん、はい、人生を変えるチャンス、はい、これ吉岡さんも人生変わったんじゃないですか。結構いやすごいです、本当にプロセカの影響力で、私も、はい、あのワンダッシュチャンネルっていう方で出させていただいて、このあのプロセカネクストの決まったやつを聞く機会はあるんですけど、ちょうど先月末2月末にロックな曲っていうテーマで選ばれた時に、このテーマ一つでそんなに幅広げられるんだってくらい、やっぱ人が多いからこそ、ボカロ P さんが多いからこそ、あのそれぞれのロックがやっぱ主張がすごくて、どれも楽しくでも等しくロックなんだよなっていうのが感じられて、曲のその幅広さっていうのを感じましたね。生放送中にみんなですごいって言ってました。次がフリーですからね。いや、どうなるんだろう。自由度で確かにね、楽しみですね。本当にいろんな期待と夢が広がっておりますが、続いていきましょう、はい、2020年11月の27日には初音ミク NT 発売されました、はい、うん、まあ、こちらが NT がですね、今発売中の初音ミクさんの中では最新の、はい、ものとなっております、うん、はい、この年の12月11日ですね、ザ・ボーカロイドコレクション2020のウィンター、うん、はい、まあ、通称ボカコレですね、こちらが初開催されましたと、はい、ちょっとボカコレの説明をさせていただきますと、はい、ニコニコネット超会議からスピンアウトしたイベントとして開催されまして、新作のボカロ動画が集まるランキング企画や企業さんだったりメディアとのスペシャルコラボ企画など、ボカロ文化の祭典として様々なコンテンツを通してクリエイターとユーザーが共に主役になれるネット最大級のボカロイベントというところがボカコレでございます、はい、でこのボカコレのすごいところがですね、まあ、これまでいろんなボカロピーサー作品投稿してまして、うんうん、人気曲のステムデータ、うん、まあ、あの組み立てるそのドラムの音だったりとか、はいはいはい、そのベースの音だったりっていう組み立てるとその曲になるよっていうデータを公開してくださって、
まあ、好きな曲のプレイリストとして公開してくれたり、まあ、とにかくいろんな幅が広がったと。そんな中で言うと 8P もこのステムデータ、ね、ちょっと公開してくださったりとかして。そうですね、確かスイートデビル と、はい、バイオレンストリフとかかな、公開させていただいたと思います。もうこんな、まあ、ボカコレの取り組みっていうのは P の目線から見てどうですか、どう感じますか。いや、もうめちゃくちゃいいイベントというか、まずやっぱりその新しいボカロ P がピックアップされるイベントができたっていうことがもう素晴らしいなというところと、あとやっぱこのステムデータは僕も実はダウンロードしてるんですよ。あ、そうなんですね。やっぱ普通に勉強になるんで、これめ、これが無料でダウンロードできるってマジで頭おかしいんで本当にみんな最悪音楽作んなくてもいいからダウンロードした方がいい。本当にこれだってめちゃくちゃ価値のあるデータですよ。まあまあ今までなかったですからね、こういうことも。そうだって、それこそ一番最初の頃とかだとヨウさんとかね、はい、もうステム公開されてたりとかしましたから、いやこれは皆さん必ずダウンロードするようにお願いします。僕から作る可能性ありますからね、皆さんもね、めちゃくちゃ勉強になるんで、時ダウンロードしててよかったって言えるためにも、はい、8P が言うんでダウンロードしててください。はい、はい、いやもうたくさんの、ね、楽曲だったりいろんな人のつながりがどんどん増えていくのが今後のボカコレの良さだったりもします、うん、はい、はい、じゃあちょっと駆け足になっちゃうんで次いきますけども、はい、続いてが2022年、はい、ようやく、はい、8月24日にもニコニコ動画でもですね、プロセカの公式 MV が投稿されましたと。おありがとうございます、はい、まあ、ニコニコだとですね、まあ、コメントが流れてきてもういろんなね視覚的に皆さんの気持ちがどっと入ってくるので、うん、まあ、もしよかったら初めての方いたらニコニコでもプロセカの MV 見てみてはいかがでしょうか、うん、はい、ね、喜ぶ大人がたくさんいますので、はい、続いて10月8日ですね、ボカコレとプロセカのコラボ企画ボカセカが開始されました、うん、はい、ボカコレのトップ曲がプロセカで追加される企画となっております、うん、はい、まあ、こうやって見てみると、まあ、プロセカに自分の楽曲ちょっと使ってもらえるかもっていうチャンスどんどん増えてきてますね、うん、いや本当ですね、まあ、さらにですね2022年の初音ミクのタグこれがついた動画投稿数がなんと3万件以上、すごい、1年ですよ、こちらボカコレだったりプロセカネクストの影響ももちろんあったんじゃないかというところで、はいはいはい、この盛り上がりはもう P として 8P いかがですか。いやもう嬉しいですよね。やっぱりそのコンテンツを存続させる上で、やっぱりこの新規の参入っていうか、やっぱこう新しい人たちが出てきて循環するっていうのってもうめちゃくちゃ大事だと思うんで、まあ、僕みたいなやつ居座ってますけどずっといてください。でもやっぱこういう新しい人たちがどんどん出てきて盛り上げてくれるっていうのが本当に大事だなと思うんで、いやこれは本当もうプロセカもそうですし、まあ、このボカコレっていう企画もそうですし、本当になんか全てに感謝っていう感じですね、うん、いいですね、はい、まあ、初音ミクさんもねもうこう中心というと、まあ、中心の一メンバーではありますけどね、うんうんうん、ミクさんも、はい、そこからいろんな方が夢を見て、ね、いろんな夢を掴むチャンスがいっぱい増えて、ね、嬉しいですね、これは。いや本当に嬉しいです。さあ、そうこう言ってるうちにですね、なんと、初音ミクさんについてニコニコ動画と合わせて振り返ってきたこの番組もお開きの時間がいっぱい喋った、伸ばそうと思ったらまだいくらでも伸ばせるんですからね、多分これ編集でキュッとなってると思います。そうですね、はい、そんな中で、まあ、いろいろと振り返ってみてどうだったかというお話を聞かせてください。じゃあまずはそうですね、吉岡さんから聞いちゃおうかな、はい、はい。そうですね、改めてその私がそのミクを知るきっかけになったよりも前からやっぱ歴史はあって、うんうんうん、はい、こういう一つ一つの段階を踏んでってミクちゃんがいろんな人とのつながりを作ってくれたからこの今があるんだなっていうのを感じれて、もうこれ歴史の教科書でしたよね。もっと細かく作ったらもっともっとすごいことになりますけどね。いやもうこれはもうみんなに全人類に知ってほしいなっていう歴史だったので、私も改めて勉強になりました。本当にありがとうございます、こちらこそ、ね、いろんな、ね、もう思いを紡いでくださっている翔さんもありがとうございます。ありがとうございます。さあそして 8P、 はい、そうですね、まあ、本当に翔花さんもおっしゃってましたけど、本当にね長い歴史の中でいろいろあったなっていうところはありつつ、まあ、僕はずっとその中内側にいた人なんで、だからやっぱ僕からのこう、まあ、浮き沈みってことなんかそんなね沈んだりとかないですけど、とはいえやっぱこう盛り上がめちゃくちゃ盛り上がってる時もあれば、こうなんていうかね、ゆっくりな時期もあったりとかっていうのもある中で、
でも今こうやってまあプロセカだったりとか、まあ、僕はこれもそうですけど、またこう盛り上がりを見せてるっていう、うん、本当にだから僕も分かんないんですよね。よくそのなんかインタビューとかで5年後とか10年後のボカロどうなってると思いますか、知らんって。だってこんな、ね、プロセカの盛り上がり誰が予想できたっていうところはあるんで、だから僕はあの本当にそこはなんか一ファンとしてすごいボカロのこれからも楽しみですし、はい、まあ、ボカこれとかもあのどんどん盛り上がっていってほしいなと思います。あー、ハチピンもありがとうございます、はい、いろんな作品を、ね、もう世に残してくださって、そして紡いでくださってありがとうございます。これからも頑張ります。お願いします、はい。まあ、そして改めましてこの時間にたくさんいろんな話語ってくれました吉岡さんとハチピン、本当にありがとうございます。ありがとうございます。ありがとうございます。そして現在初音ミクさんのオリジナル曲タグ、これミクオリジナル曲タグですね、これがついた動画だけでも13万件以上、すごいことになっております。そして初音ミクというタグがついた動画だけだとですね、31万件以上、どんどんこの波が広がっていってる、はい、まだまだ聞いたことない曲もですねたくさんあるんじゃないでしょうか。初音ミクさんのオリジナル曲とね、どんどんね出会っていただいて、どんどん自分の世界を広げていってください。そしておすすめの曲があったらですね、コメントだったり SNS でぜひ教え合ってですね、初音ミクさんの世界を広げていきましょう。といったところで、ここまでのお相手は私百花繚乱と八王子ピート吉岡真由でした。ありがとうございました。ありがとうございます。